にちは、坂本美優です。はじめまして。今回ロックの会ということで、ロックスターいないとまずいんじゃないかと。本当に松田美由紀さんと大丈夫この人大丈夫まあ本当によくしていただいてて、で今回も、まあ、急遽坂本美優ちゃんも、お誘いして、来ました。僕自身も、まあ、本当にお前なんでこんなとこいんねんみたいな人もいると思いますけど、僕自身なんでこんなとこいるんだろうと思いながら、ただまあ実際3.11、震災以降僕自身も本当にいろいろ考えること、ね、本当に世界中を旅しながら、考えさせられました。で、まあ、自分たちは、ミュージシャンとして、まあ、音楽を通じて、できることをやっていきたいなと思ってます。まあ、本当にたくさんの専門家だったり学者さんだったり、本当にいろんな方の話を聞きながら僕たちも勉強してるんで、一緒に勉強してそして帰っていきましょう。よろしくお願いします。よろしくお願いします。一緒に歌うのは今日初めてなんですけど、ちょっとお互いの曲をやってみようかと思ってます。ちょっと誰か来て手伝ってもらって。おっ、今日は不思議な組み合わせだなと思っていらっしゃる方もいっぱいいると思うんですけども、ちょっとご縁がありまして初めて一緒に演奏しようかと声かけていただいて、そしてみゆきさんは前からお知り合いで、こういう活動もすごい熱い視線で私は見ていたんですけども、今日はこういうふうに関われてすごく嬉しいです。はい、では、はい、私がいつもライブとかで歌っている、曲なんですが、まあこのテーマ、脱原発というテーマに沿っているわけではないんですけど、
ただ一人一人がこういう家庭でこういう生活をできたらなと私自身思ってます。穏やかな暮らしという曲聴いてください。より良い未来を作っていくために、それぞれがそれぞれの役割を、
全うして本当にまっすぐやっていけたらなと思います。僕自身も本当に自分ができることをこれからやっていきたいなと思っています。その中で本当に感じたことっていうのをこう歌にして、いろんな人に届けられたらなと思います。最後の歌です。聴いてください。こんなにも世界は晴れてるのに、なんでだろう心は曇ってる。地球が涙で溢れる前に、この船に乗って迎えに行くよ。笑顔しか乗れない船なんだ。
감사합니다. 감사합니다.